ユーネクストのショートハイライトに、スポティービーの方が、とか言ってる奴らマジ惨めと。スポティービーの方が長かったのにっていう、ね、まあ。いやでも長いに越したことはないっすけどね、ユーネクストさん。改善求むか。改善求むよ、本当に。あ、それ YouTube の方に。うん。いや、そんなんしちゃダメだろ。ユーネクスト。そんなんしたら俺だって。なんで Google がやってる YouTube そんな長く出さないといけない。Google、お前らマジ来いよ、本当に。来いよ、マジで。来いよ、マジで。ガーファ来いよ。ガーファ全員揃って来いよ、マジで。Apple、Facebook、Amazon。ガーファの CEO が来いよ。ユーネクストに。ユーネクストに CEO。ユーネクストで全部買えるようにしとけな。なんでお前らが強気やねん。マジで。ユーネクスト舐めんなよ、ほんとに。ユーネクスト実況がバグってるらしいよ。下田さんが二人いたらしい。どういうこと？ミッチェルーって。ユーネクストなんか実況なんか不安定みたいな。なんか音がなんか良くないみたいな話聞いたね。ねえ、どうなんだろうね。まあ、ユーネクストはな、まだハイライトもちょっと短いし、うん、ちょっとなんか複数窓できない、別端末だと見ることもできないっていうので、ちょっといろいろ抗議の声が上がってますな。そうなんだ。ミキアセイさんがね。ミキアセイさんが。ツイッターで言ってましたね。そうなんだ。そう。大物たちも。ミキアセイさん、ヘンダーソンの小安さんとかも。そう。ブライ、もうアンサルの試合も見てえのに、ミトマも見てえよ、みたいな。お願いだから複数端末で見させてくれっていうのに。まあでも徐々にな、やってくるだろう、ね。やってくれたら嬉しいけどね。複数アカウント作れっていうのはなかなか、難しいし、ね、まあ基本的にサッカーなんて同時開催多いしね。ね。うん。そこら辺、ちょっと厳しいよな。ハイライトいなくて悲しい。まあハイライトのね、まあ長く見れるっちゃ見れるけれども、僕的にもハイライトは長くしてほしいなと思いますね。実際、世の中にはもう5万とハイライト中というものがいましてですね。うん。ただそのハイライト中をにわかとといって切り捨てるのではなく、未来のサポーターだと。僕はポジティブに捉えたいタイプなので、こいつも言ってるよ、ほら。いや、言ってない。ハイライト短えな。短え顔してたな。ありがとうございます。りょうがいなくなる前に、スポ TV Now の話してと。まあ、ねえ、でも Unext で見れるんだから、まあって感じじゃない？ねえ、まあでも、もともと入ってる人普通にそのまんま何もしなくて見れるのかな？いや、プレミアパックだよね、確かね。あ、またちょっと、洗って、改めて登録みたいなし、そう。あとで FA とか見れるし、もともと Spotify Now が 3年間だ契約で、そっから Unext が引き継ぎって感じだったけど、何があったのかですよ。まあ、ねえ、1年前倒しで。そんなね、衝撃だったけど、だって Spotify やらないよっていうニュース見て衝撃で、うん、その日中に Unext が発表するとは思わなかったから。まあこれはまあ安心感はあるからね。安心感ある。やんないって言われてマジで次が発表ない間マジどうしようってなるから。ね、だから、まあ、よかったよかったけど。逆に言うと内部で何があったんだろうって。ね。おそらくとんでもない、大人の話があったんだろうな。まあ、いろいろこういうのあれで、うん、関わってきますから、いろんな大人が。ただ、僕はなんでしょうね。まあ、2年間だけやったけど、まあ、その、スポティビーナウの質としては俺は悪くなかったんじゃないかなって思いますね。うんうんうん、あ、そうね。すぐ謝ってくれるし。そうね。あと、ハイライト普通にめっちゃ良かったしな。あ、そう、うん。普通に良かったし、スポティビーナウさんはだいぶ、ね、うん、良くしてくれたんじゃないかなって。最後までキーモーメントなかったけどね。あれはね、うん、いい、ダゾーン。ダゾーン、そう。だったけど、まあ、俺は別に、結構、ね、良かったかなっていう風な感じありますね。うん。うん。多分、スポティービーが、なんかやっぱ難しいからな、放映系問題はな。まあ、シビアな話ですわ。だから、あとあれなんだよね。問題は、アベマがやるかどうかなんだよね。あー、これ辺もどう買ってくるんでしょうね。だってアベマってあれじゃないですか。個人で買ってないと思うんですよね。うん、うん。プレミアリーグのやつを多分スポティービーナウと共同してみたいな形だと思うんで、うん、まあアベマのことなんで多分ユーネクストとも共同して繋げてくれると思うんですけど、ユーネクストが完全独占ってやるんだったらアベマで見れない可能性があるんで、そのパターンがちょっと悲しいかなって感じかな。あ、確かにな。そう、サブライセンス的なところがあると思うんで。まあでも後々そこは分かってくる話ですかね。そう、うん、で全てが当てはまるのが今年かもしれませんね。 NEXT NEXT YOU NEXT YOU NEXT
You next! なんだこれ。You next! MKT, MCR。あれ見えていい場面だったな。おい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 。何してんだよ。ちょっと、これはなかなかですね。困りますね、うん。向こうの問題なのか。ネクストの問題なのか。こっから、あれセカンドサッカーパック来るもんじゃないね。こっから見たければプラス2000円。悪質だな。金をよこすぞ。もっと金だ。銭をよこせ。グレイザーがやってんじゃん。裏で。やっぱグレイザーダメだわ。悪だわ。どうにかして金を絞り取ってやろうみたいな。ちょっと長えな。長えな。長えな。動いてないのかな。だからスパスコアで見てくれ。ああ、ちょっとこれはどっちなんでしょうか。これは全世界で見れていないのか。結構止まってんな。うん、長えな。ユーネクストがちょっと仕上がってない感じ。お。お。ああ、許す。ウーネイサンクス。許された。許された。ウーネイがありがとう。救世主ウーネイ。サンキューな。代々さんに200円すればじゃないですか。ユーネクスト誰がフルで見せると言った。確かにフルとは言ってねえか。うん、後半アディショナルタイムまで視聴可能って一言も見てないです俺。言わなくても暗黙の了解であってほしいんですけど、まあ、スポ TV 問題なんですけれども、はいはい、まあ、まずはね、まあ、2年間っていう形だったんですけれども、うん、僕的にスポ TV、うん、まあ、上から目線で申し訳ないですけれども、うん、結構使いやすかったなって思いあります。あ、そうですね、割とシンプルな作りで、うん、なんかそうごちゃごちゃしてないというか、そう、ハイライトとか、うん、そういったところを結構やっぱ見やすかったっていう。そうね、スポ TV のハイライト長いし、うん、まあ、うまくまとめられてるしね。そう、我々も重宝してましたね。で、僕はなんですけど、はい、あの、まあ、ハイライト勢とかあるじゃないですか、うん、に対して、うん、もう俺もある種仕方ないなというか、うん、まあ考えてみたら、まあ、こうみんな忙しいし夜中の中でフルで2時間見れる人いないじゃないですか、うん、そんな暇じゃねえよっていうな。う、中でああいうしっかりとしたハイライトを作ってくれる、無料で見れるっていうのは、やっぱりこういう風にサッカー人気を普及させる上で僕は非常に大事なことだと、ユーネクストさんにね求めることなんですけれども、うん、俺ミドルハイライト作ってほしいんだよね。あー、これね、わかんない、実際作り手がマジでだるいのかもしれないよ、ミドルハイライトって。し、ミドルハイライト無料で放送したら、うん、みんな入んないかもしれないし、ね、うん、あるかもしれないですけど、なんか20分ぐらいのミドルハイライトを作ってくれたら、うん、なんかそれだけでもいろいろ試合楽しめそうだな。そうだな。で、まぁ、ちょっと話戻りますけれど、スポ TV の、はい、まあ、解約問題ですよね。ほうほうほう、まぁ、言っちゃえば、年プラン入ってる人どうすんだとか、うん、はい、まあ、月額どうすんだって感じなんですけど、月額の時とはもうほんと簡単にやめれるし、うん、